オランダの警察が公開した不審なドローンから市民を守るためにワシを訓練する様子を映した動画の巨大な足が上空からドローンを捕獲する姿がめちゃかっこいい。たびたび野生の足がドローンに攻撃することがあり、優れた視力と身体能力を近年問題になっているドローンによる犯罪の対抗手段として利用し始めたのだった。ドローン撃退策として電波を発射する銃やドローンを飛ばして不審ドローンの上から網をかぶせるなど様々だが、どれもコスパが悪くワシに頼るのが最も効率的なんだそう。しかしこれに対しワシが危険にさらされると批判を呼んでおり、白頭ワシは絶滅危惧種のリストから外されてからまだ10年も経っておらず放っておくべきだという声が上がっている。